はい、じゃあ、3、2、1、0。どうも、ザストファイです。今回ですね、ディシェジオですね、ラーメンを作ってみた。これは後編ですよ。さて、もうすぐなんですが、だいぶ湯気が立っています。まあ、こっちに用意してください。いや、これ、丼の、はい、箸を。あ、よっしゃ。湯気が立ってるの見えますか？はい。で、完成。ちょっと、これ、今、携帯持ってる人の場合なんで、今、携帯で撮影してますので。はい。はい、こんな感じで、早速ですね、入れていきましょう。まず、全部ラーメンで入れます。ラーメン。で、続いて、液体です。はい、こちらですね。はい、これを入れていきます。はい、いい香り。はい、これを1000枚にしていきます。インスタントラーメンですから、これ。たまにも、冷やし中華も作れますね。はい。夏のおすすめのは、レンジでの冷やし中華。これが便利だ。本当かかったんですね、これ。フライパンだとね。それか、なんだっけ鍋。これがちょっとね、時間かかっちゃうんですよ。はい、完成いたしました。ちょっと待ってください。はい。ラーメン、電子レンジで、ラーメン、完成いたしました。はい。早速ですね、食べていきましょう。こっちいいかな。ちょっと。ガラタ。では、ちょっとお待ちくださいよ、これ。このギャラのものです。やはり見えないか。ちょっとお待ちください。時間かかっちゃうかもしれないですね。いや、ここで。それでは、いくよ。食べてください。うまい。これ最高。これ電子レンジだっても調理できるのは、ホットレンジだと思う、これ。すごい。よくできてる。これ初めてやったもんですよね。はい。これ。にしても、これぐらいのですね、鍋で調理しなくても、電子レンジでできます。はい、それではお会いしましょう。お疲れ様でした。